この漫画の原作を書かれた方とか漫画を書いたその漫画家の人とかあるいは出版社のことを言ってるんじゃなくて、ただし出版社はですね、これ有名な言葉があって、危険は売れる安全は売れないってあるんですよ。貶める話の方が売れる。特に日本ではそうなんですね。でそれが出版社の背景にある恐れは指摘しておきます。ただしもう一回言いますが、出版社も含めてもっと大きな社会的背景が実はあるってことを公平に考えなきゃいけません。2つあります。1つはこれです。このような漫画が出る背景その1、 IAEA のフローリー事務次長は福島第一原発事故レベル7という評価に対して、チェルノブイリ事故とは構造や規模の面で全く異なると2011年4月に発言しています。はい、これ思い出していただくと、2011年7月、つまり3月11日から事故が始まって、菅直人さんが総理の時ですよね。はい、で菅さんがリーダーシップを取って、そのチェルノブイリ原発、この IAEA の基準があるんですが、それ今までそのチェルノブイリだけが7だったんですね。はい、これ0から7まであってですね、4以上が初めて事故なんですね。例えば関西電力で美浜の事故ありましたが、それは実は0でした。0プラスで4以上が原発事故なんですが、5がスリーマイルで7がチェルノブイリだったわけです。はい、で日本側からむしろ提案をして、そのチェルノブイリと同じ7にしてくれと。日本側から、はい、でその連絡があった時に、この IAEA のフローリーさんってこの真面目な人ですけど、事務次長がちょうど記者会見中で日本側からその提案あったと聞いた時にびっくりして、チェルノブイリとは福島は全く事故の中身そのものも規模も、つまり人の被害とかそういうのも、あるいは出ていった放射線量とかそういうものを含めて全然違うじゃないかと、いうことを言ったんです、ね、言ってフローリーさんその後いろいろ柔らかい言い方に変えたけれども、実は僕は IAEA は仕事で付き合ってますから、国際原子力機関ですね、 IAEA の内部で随分意見があった。つまり全然違うものを同じレベルにしてるってのはおかしいじゃないか。その時に、すみません、これは僕の個人的見解ですけど、壁になったのがこの人です。天野事務局長、IAEA の天野幸也事務局長、はい、これ日本の外務官僚が初めて IAEA の事務局長という栄誉ある仕事に就いたんですが、この天野さんがそう発言したとは聞いて、そこまでは言わないけれども、いずれにしても日本人が初めて事務局長をやってる時に、日本の事故はもっとレベルが下だと言ったら、その事務局長が日本をかばってるようになって事務局長の立場がないということもあってですね。そんな理由ですか？保身ですか？そんな理由だけとは言わないけれども、はい、僕が IAEA の当局者たちに複数の人に聞いた限りでは、実はそういう配慮も動いたと。でそのままになってるわけです。で天野さんも含めてその後本当はどういう提案があったかというと、ここに8っていうのを作りましょうと、日本を動かせないんだったらチェルノブイリを動かして8にしましょうと。そしたら IAEA の中からいい加減にしろと、ね、そんなやり方はおかしいっていうので、結局今こうなってるわけです。でもそれぐらい2つの事故は規模が違うということですね。違うと同時にですね、これ本当は今天野さんやフローリさんの話をしたけれども、本当になってるわけです。でもそれぐらい2つの事故は規模が違うということですね。違うと同時にですね、これ本当は今天野さんやフローリさんの話をしたけれども、本当に誰がやらなきゃいけないかというと安倍総理じゃないですか。安倍さんからこれ違うんだったら違うっていうふうに IAEA に問題提起をして協議してもらわなきゃいけないですよね。ところがですね、チェルノブイリと福島がどんなに違うかっていうのは、例えばこれを見ていただくと分かります。はい、出してください。福島原子力災害の真実、福島県の県民健康調査課によると、被爆検査を受けた一般市民は大勢いるが、死亡した人や放射線障害で治療を受けた人は確認されていない。はい、これ地元の県庁の担当課に確認した話なんですが、まず亡くなった方というのはですね、福島原子力災害のおかげで亡くなった人がいないっていうんではないですよ。福島原子力災害が起きて無理な避難を強いられて、そのために亡くなった方は多くいらっしゃいます、はい、これを災害関連死と呼んでます、はい、ね、このことは絶対軽視しちゃいけない、ね、しかし同時にこの場合は漫画に関して言うと災害関連死のことを言ってんじゃなくて、直接的な被爆放射線障害によるその人の健康のことを言ってんですね。放射線障害で死亡した人はゼロです。チェルノブイリはたくさんいらっしゃいます、はい、それどころか福島では放射線障害で治療を受けた人すらいないんですよ、役人は確認されていないって言ってますが、確認されてないって本当はいらない、人はいないんです、これ例えば僕は福島第一原発に早期に入ったから、英国の国営放送 BBC が何度も僕に会いに来て調べてみたら1人治療を受けた人がいると、ね、1人だけはいるとおっしゃったんで、それは本当は自衛官なんですよ。自衛官がこの足がですね、熱いところに当たってやけどしたんですよ。
やけどしたけど福島第一原発でやけどだから一応専門病院に送っていったら単なるやけどで放射線症がなかったから自宅に帰って今舞台に戻ってます。治療を受けた人すらいない。チェルノブイリはたくさんの人が実際に放射線障害で亡くなってる。一体これが同じなのかということなんですね。だから当然これは政権の責任としてこれ漫画とかの話以前に政権の責任としてやってないからチェルノブイリと同じチェルノブイリだったら話も出るんじゃないかというまんまとそれを利用されてああいう漫画になってしまうということが起きました。はい、時間なくなってきましたがもう一つはこれです。あのような漫画が出る背景その2、今の福島の除染の目標年間1ミリシーベルト以下、これに対して IAEA は基準が厳しすぎると去年10月に報告を出しています。これは福島が同じ被災地の東日本大震災の被災地という意味での福島が他の東北の県に比べて復興が遅れているというのは皆さんご存知ですよね。はい、それはどうしてかというと除染が終わらないから、除染が終わらないからなかなかみんなが帰れない。じゃあその除染が終わらないっていうのは目標をクリアできない。目標って何なのか。例えばこの東大の草子先生が大泣きをされた。もっと厳しくすべきだと。年間1ミリシーベルトにすべきだと言われましたよね。しかし年間1ミリシーベルトってさっきの表を思い出していただくと実はものすごく小さな数字になっちゃってるわけですね。でこの根拠は何かというとさっき言いました基準は100ミリシーベルトですね。人間に悪影響を与えるのは、その100ミリシーベルトそこに人間が100年生きるとする。100年生きるんですか。僕は生きません、ね、僕は間もなく死ぬと思いますがでも100年生きると無理に設定して100ある100は1なんですよ。だから例えば70年しか生きなかったらもっと数字は変わるわけですよね。でも100年ってしちゃったから年間1ミリシーベルト以下にしなきゃいけないっていうこれ科学とも言えない話が日本では定着してしまってるんですよ。で IAEA がびっくりしてやってきて調査団がこれマスコミの報道だったら基準は厳しいと報道された。厳しい基準っていうのはいい話じゃないですか。違います。 IAEA が本当に言ったのは安倍総理にも直接言ったのは厳しすぎますと。なるほど。なぜかというと日本でいうと熊本県や大分県や三重県は自然に、ね、年間1ミリシーベルトより高いですよ、はいね、他にもあります、そういう地域が。じゃあ一体この基準は何なのか。それだったら福島の復興はないじゃないかってことを指定して、せめて世界の常識の一番厳しい話でも20ミリシーベルトに、以下にしないといけないと。これを安倍政権はしかし IAEA のこの申し入れも跳ねつけてしまって変わってないから何が起きてるかというとこれが起きてるんですよね。除染基準を適正にしないと子どもたちが福島にちゃんと戻れない、はい、これは福島のお父様お母様おじいちゃんおばあちゃんにしたらですよその政府がお上が1ミリシーベルト以下にならないと除染が終わらないと言ってる、ね、それはいつまでも終わらないんだったら少なくとも子どもたちは帰したくない、ね、帰った子どもたちもたくさんいますがでも帰れない子どもたちもいる、はい、皆さん阪神・淡路大震災で神戸や淡路に子どもがみんな戻ってこなかったら今の復興がありましたか。だから実はこの漫画のことだけをとらまえて閣僚が次々批判することで終わらせるんじゃなくて実は安倍政権といえども世論におもねて世の中の空気におもねてなるべく批判されないように例えば除染の基準もそのままにしておき IAEA の基準もそのままにしておきそして除染が利権になってる、除染いつまでも終わらないならいつまでも儲かる話にもなるわけですからですからもう一回言います。一つの漫画だけを問題にするんじゃなくてそれが生まれる社会的背景をこれを機会に私たちよく考えるべきでそういう日本に変わっていったらアジアに対する責任も果たせる。だから南シナ海とおいしんぼは意外なところで根っこはつながってるってことをあくまで僕の一問題提起です。皆さんと一緒に今後も考えたいと思います。はい、ありがとうございました。